こんにちは。地域福祉課がお伝えする福祉の時間のコーナーです。今回は高齢者世帯の除雪事業と在宅福祉サービスについてお知らせします。最初に一人暮らし高齢者と除雪助成金についてです。屋根の雪下ろしや家の周囲の除雪にかかった経費の一部を助成します。対象となる世帯はおおむね65歳以上の一人暮らし高齢者のほか、高齢者のみの世帯、高齢者と小学生以下の子どもの世帯、一人暮らしの障害者の方で、いずれも前年度の所得税が非課税の世帯です。除雪作業後に業者に支払った領収書と振込口座の分かるものを申請書に添付して申請してください。申請書には地域の民生委員の方の捺印も必要になります。1世帯における助成金交付の申請は1回の登記間のうち2回まで、1回の助成金額は1万960円が限度です。次に軽度生活援助事業による除雪についてです。軽度生活援助事業では道路から玄関口までの除雪を行います。対象となるのは介護保険で要介護・要支援認定をお持ちの方や総合事業の対象者の方で、おおむね65歳以上の在宅の一人暮らし高齢者の方及び高齢者世帯などで日常生活に援助が必要な方です。ただし介護保険の利用者負担割合が2割以上の方は対象となりません。利用は作業員1人の場合1回2時間以内、除雪以外の作業も含め1ヶ月に4回までを限度とします。作業員が1人で作業を1時間行った場合の利用料は1時間155円と事務費300円の455円となります。なおご利用の際には地域福祉課に事前登録が必要ですので申請書を提出してください。また登録後実際に除雪作業をご依頼の際は市役所までご連絡ください。次に訪問利用サービスについてご紹介します。利用店などで挑発を受けることが困難な高齢者で要介護4、5に認定された方、寝たきりの重度身体障害者の方の居宅に利用士が訪問し利用サービスを実施します。ただし介護保険の利用者負担割合が2割以上の方は対象となりません。内容は挑発と顔剃りでパーマや洗髪は対象外です。利用料は1回400円で年2回まで利用できます。次に高齢者と車椅子対応タクシー券交付事業についてご紹介します。外出時に車椅子またはストレッチャーを利用している在宅の要介護高齢者などに車椅子などの対応タクシーに利用できるタクシー券を交付します。このタクシー券は車椅子やストレッチャーに対応の介護タクシーにのみ利用することができます。一般のタクシーには使用できません。交付枚数は500円券が1ヶ月あたり6枚です。この高齢者と車椅子対応タクシー券交付事業と移送サービスとは重複して利用することはできません。また障害者を対象とした福祉タクシー券、福祉ガソリン券の受給者や自動車税または軽自動車税の減免を受けている方も高齢者と車椅子対応タクシー券交付事業を利用することはできません。また介護保険の利用者負担割合が2割以上の方は対象となりません。これらの事業について利用を希望される場合は地域福祉課に申請書がありますのでご利用ください。または市のホームページから申請書をダウンロードし必要事項をご記入の上申請してください。詳しくは地域福祉課福祉政策係 51-6625 へお問い合わせください。地域福祉課からのお知らせでした。